深夜の通りで防犯カメラが謎の幽霊のような存在が歩いている瞬間を捉えました。その正体は不明のままです。家の玄関のドアが誰もいないのに自動で開閉する様子が捉えられました。レストランの厨房で加熱器の扉が突然一人でに開き、従業員が驚く様子が映されました。